とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日も、妖怪学園 YYY 学園生活をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日も、100年ガチャ、行きたいと思います。装備で回そうかな。よろずがね、よろしくないのよ。生ハゲ、プラチナ金矢くん、コメットビーム、いらないでしょ。こんなよろずガチャ、全然いらない。装備品もちょっと微妙な感じだけども、まあ、よろずよりはマシかな。できればよろずが、ピックアップがいい時に回して、爆食も一緒に狙うっていう形がベストなんだけどね。まあ、今日は違うので、装備ガシャ100連、行きましょう。欲しいのは、おしゃれ装備か、防具。おしゃれ装備はまだ見たことないやつもあるのよ。それが欲しい。で、防具は、まあ、使えるやつがいいね。クリティカル向こうの宇宙服とか最高だけどね。おっと破天烈波かな破天烈波あーだね。昔は強かった。強いと思ってたけども、もう今は使わないかな。状態異常中の敵にダメージ 8% アップ。おそらく、これのレベルアップバージョンがあるんだろうけど、まあ、10% ほどダメージが上がったところで、そんなによろしくないので、いりません。さあ、20連目。おいしょ、3% で金が出た。さあ、なんでしょうかね。どっちだろう、弱いやつかな。別にいらないっちゃいらないんだね。ジェットブーツスモーキー。いりません。弱すぎる。敵を時々暗闇にするか。いらないな。回避成功の時素早さ 5% アップ。あ、スキルはまあマシだよ。この素早さ 5% アップは、積み重なっていくからね。でも 5% って、少ないな。大英雄のマントとかだったら、一回回避するごとに 17、8% 上がるんで、それに比べると全然だね。はい、次の金は、なんだ、何のワンピース？まるであの方のドレスか。うわー、しょぼい。ディスコタイムの発生率 10% アップ。これ普通に使えないんだよね。使えません。行きましょう。おっと、フレンド送信生が来た。びっくりした。さっきあれかな？なりきりプレイやってたんで、それで一緒にプレイした人から来たんだろうね。後で OK 出しときますんでお願いします。はい、大外れ。さあ、50連目。どうでしょうか？よし！金が来ないことには話にならない。金は何でしょうか？ブルブル来い、ブルブル。え？ドッジボールのやつだね。強いのよ、確か。違う、これじゃないや。これじゃなかった。やけど中クリティカル 10% アップ。いらない。いらない。まあ、チャージ攻撃で、時々やけどにするけども、これは使わないでしょう。はい、次行きましょう。どうも出ないな。これ、初日のやつよりも、よろしくないぞ。初日のやつ結構ね、金がポンポン出たんだけど、今日は出ないね。全く出ない。多分俺、装備品がそろそろ、マックスになるから全部売らなきゃいけないな。装備品、ちょっと今度整理しよう。多分相当いっぱいになってる。よしか！おお！おっと！初めてのやつ！初めて！爽やかスポーツウェア。え、ちょっと待って。これはさ、今回パワーアップできたね、確か。パワーアップできる。700台の装備に。いや、でも、スキルイケイケどんどん。
エモート使用したら素早さ 10% アップ。使えねえ。使えねえな。うん。使いません。防御力がいくら高いからといっても、使わない。断然宇宙服の方が使えるよ。クリティカルがあるないだけでも全然違うからね、あれ。英単語帳？弱いな。弱いな。状態異常の効果時間 7% アップ。状態異常が 7% 上がったところで、どうにもならないよ。使いません。あれってあれか、学園長室で交換できるやつだっけ？なんかそういうのがあった気がするんだけども。気がするだけかな？どうだろう。はい、外れ。残り10連。最後。金来て。金が一つ以上。よし！さあ、本日最後。金から何が出る？ SP ベスト？ SP ベストかな？だね。SP 愛用防弾チョッキ。ひるみ耐性 15%。 いらない、全然いらない。はい。毎日100連生活2日目。今日の100連は良くなかった。もう全然いいのが出なかったね。まあまあこれが現実なのかもしれない。とりあえず、また明日もね、100連出していきますので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや。